劇団のほのかめぐみです。滝戸ゆうまです。私たちが今いる場所は福井県越前市にあります越前市竹生中央公園。今回は私たち2人が越前市の魅力をお伝えします。はい、ここ竹生中央公園からちょっと足を伸ばせば行けるおすすめスポットをご紹介します。それでは参りましょう。竹生中央公園は毎年10月上旬から11月上旬にかけて開催される北陸の秋の風物詩、竹生菊人形の会場。期間中2万株にも及ぶ菊花が美しく咲き誇り、愛好家が腕を競う菊花作品や菊師の巧みな技で菊付けをした菊人形などを見ることができます。やっぱりここに来たら堪能してほしいのがグルメです。美味しいものいっぱいですよね。そうですよね。ご当地グルメといったら、はい、まずは越前おろしそば。400年以上の歴史を誇る鉄板ご当地グルメです。はい、そして2つ目はボルガライスです。オムライスの上にとんかつが乗ったボリューム満点のメニュー、ここでしか食べられないと思いますよ。あー、お腹空いてきた。越前市ではそんなご当地グルメを一覧にした越前市グルメマップがあり、越前おろしそば、竹生駅前中華そば、そしてボルガライスのお店多数を掲載。このマップを参考に食べ歩きという楽しみ方もおすすめです。私たちも越前市に帰ってきたら必ずと言っていいほど食べるのが越前おろしそばです。ふるさとの味を堪能してきます。越前おろしそばは大根おろしが入った独特のつゆとしっかりとしたコシのある麺が特徴です。これですよね。かつお節が上に乗っていて香りもとてもいいです。はい、ちょっと太めの麺に大根おろしがたっぷり。はい、いただきます。うん、どうですか。大根おろしがピリッと辛いんですけど、はい、麺の香ばしさとつゆの甘さが合わさってとっても美味しいです。うん、お蕎麦のコシがしっかりしていてとっても美味しいです。越前おろしそばのお店もたくさんあるので、はい、それぞれ特徴も違いますし、はい、皆さんにはぜひ食べ歩きしてもらいたいです。何よりもヘルシーなのが嬉しいですよね。はい、皆さんも越前市グルメマップをご参考にお気に入りのお店を見つけてください。竹生菊人形はもちろん秋の風物詩としてお楽しみいただけますし、グルメ、文化、伝統的工芸品など越前市には魅力的な場所がたくさんあります。はい、ちょこっと足を伸ばしてぜひ越前市をお楽しみください。